今日ですね、わざわざ、中央区の築地と、それから神奈川県から駆けつけてくれた20代の女性がいます。ぜひご紹介します。はい、どうぞお願いします。皆さんこんばんは。赤羽駅ご通行の皆さんもこんばんは。私は東京の築地の方から来ました山野井彩と申します。先ほど新宿の方で築地市場移転反対デモがありまして、そちらに参加した後にちょっとこちらに、母からの誘いでちょっと寄ってみました。私も若者代表として多分ここの中で最年少だと思うんで、一応21歳です。21歳なので、もっと若者に参加していただきたいんですけど、一応若者代表として2人でちょっと思ったことや特定秘密保護法についてもいろいろと話させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。いろいろと特定秘密保護法のことや戦争法案のこともたくさんいろんな方にお話しいただきましたので、私は、特定秘密保護法と戦争法案に関係することなので、311のことについて話させていただきます。私なんですけれども、実は石巻の方に親戚がもう十何人かいまして、当日の311の時に実はその親戚の家が3つ中2つ流されてしまいました。その中の1つの家は席流されなくて済んだんですけれども、狭い部屋で15人で、すごくもう4畳半しかないんです。これ15人行き来して生活したってことがあります。なぜかというと、被災地行っても政府は全然助けてくれないし、やっぱりアメリカの安保のこととか、あと米軍への思いやり予算のせいで全然もう支援が来ないから、だったらもう私たちでもう住む家とか考えるしかないと言って、みんなもう何もかも拒んで自分の親戚の家で15人で暮らしたということがありました。で、最近になってある一家はお家を買ったんですけれども、それは別に政府からいただいたお金ではありません。一生懸命何年も探して見つけた職場で何万も頑張ってコツコツ1年も貯めて買ったお金で頭金で買った一軒家や、その中でももう一家族いるのですが、そのもう一家族はいまだに仮設住宅で生活をしています。その皆さんの親戚のみんなの話を聞くと、やはり一番出てくるのはアメリカの米軍への思いやり予算のせいじゃないかと。皆さんの税金が、しかもその米軍基地に費やしている額というのがすごく多くて、私が学んだのは8億と言われたんですけれども、もっと10億とか20億とか、もっと皆さんの税金が米軍基地にほとんど何億も貢がれています。安倍のせいで、安倍さんが全部やっています。そのせいで全然被災地も全然復興しないですし、それにもう皆さん、もう仮設住宅に生活している人もまだたくさんいます。震災が起きてからもう今もう2011年もう4年は経っていますが、それでも全然復興していません。それどころか安倍さんは何をしているでしょうか。何ですか安保って。戦争法案、その他にも秘密保護法、その秘密保護法のせいで福島のじゃあさ、お前中国のあれはどうなんだよ。中国のあれ、はい、戦争のあんなの横でやっててどうなんだよ。私も邪魔しないで。すいません、やってるのですいませんね。大丈夫です。大丈夫ですね。皆さん大丈夫です。そんなことやっても私は強いんで。若者は強いんです。この軍事費削減してます。軍事費削減して若者は、はい、大丈夫です。皆さんすいませんでした。この後日本で若者が全部似合うものって私も言わせていただきますけれども、この後安倍が戦争法案などデモ禁止、ネット法案禁止などいろいろとさせられて、しかもその皆さんが知らない間に急にマイナンバー制度を急に復興します、急に普及しますとか言われて、皆さん戦争案全部ほとんど
か、私そんな日本に暮らしたくないし出ていきたいけど、でも私は絶対に諦めません。それでも若者だっていっぱい集まってって、この前も国会に12万人集まりましたが、私だって日本にいきなりわざわざ出てくとかじゃなくって、みんなでたくさん活動してる人がいるから、私も一緒にみんなで活動して、どうにかしても戦争法案の安倍さんが勝手にやってることを全部止めたいんです。止めるために私は活動しています。若者だからこいつはどうなんとか言われることもあります。確かにすごい分かってないくせに何言ってんだ、ふざけんなとか、なんか中心なんとかよく若者だからって言われることもありますが、私はそれでもそう若者でも若者だからこそ、これから日本を担っていくものだからこそ、これからもたくさん活動していきたいと思います。それちょっともう時間が押してきてましたので、あとちょっと熱くなってしまいましたので、すいませんでした。次頑張ったら紹介した若者がいますので、最後に買わせていただきます。するわけじゃねえぞ。すいません、神奈川県の相模原市から来ました。私は今日神奈川県の母親大会の方に参加してからこちらに参りました。こちらでは主に集団的自衛権や安保法案、そしてこちらでメインとなっている特定秘密保護法のことについてなどのお話を伺ってきました。はい、ですね、特定秘密保護法のことでいうと、彼女が3.11のことについて触れたと思うんですけども、私はやはり新しく生まれてくる子どもたちに刑事が多いということを覆い隠しているという事実が大変許せないなと思います。もちろんはっきり言えないことは多いと思いますし、そうですね、すいません、他にもいろいろと覆い隠していることがあるんですけども、ですね、軍事費とかを全部私たちの税金を主に賄って、私たちの税金で払われていることなどや、そうですね、それを思いやり予算といって私たちの仲間が映画を作ったんですけども、はい、そちらの方にいろいろな情報が載っておりますんで、ぜひもし見に来ていただければと思います。ですね、どうしようかな、すいませんがあんまり話せなくて、どうしようかな、はい、社会保障の引き下げに対して我々は反対運動等を行っているのですが、そのことをもみ消すために秘密保護法などを利用して情報を意図的に隠すようにされているということも多々あります。国会の12万人集まったというお話もところによっては3万人というふうに載せられていたりもします。これは実際に行った人や写真を見るとお分かりになると思いますが、3万人では間違いなくないと思います。すいません、あまり抽象的なことしか発言ができないんですけども、はい、私が言いたいのは、安保法案は廃案にしないと私たちの税金は絞り取られていくし、私たちの子どもたちとかに主に影響が出てしまうと思うんですよ。すいません。ですね、はい、今、先ほど私たちの前に話してくださった方が喋っていらっしゃったんですけども、米兵の人たちはイラク戦争等で疲弊してしまいまして PTSD っていう、つまり帰ってきてからだいぶうつ状態になされるような症状で、戦場にいた時のなんか子どもたちの姿とか、自分が殺した相手、主にそういう光景を思い出して病気になってしまったりしてしまっているんですね。そんな状態で米兵が戦えるわけないじゃないですか。じゃあどうしよう、お金もあんまりないし、じゃあ日本に応援を頼めばいいんじゃないかって考えていらっしゃるようで、そこで安倍さんがちょっと協力的になって、はい、それで
日本の自衛隊を利用してアメリカ兵の代わりに、戦争に行くというよりは後方支援という言葉を使っておりますが、後方支援やあと物資の支給等は最も危ない危険な作業なんです。実はすいません、私が今日聞いてきた情報をここで言う程度になってしまいますが、これで終わりにします。ありがとうございます。勇気を出して20代のお二人が発言していただきました。ありがとうございました。私たちは特定秘密保護法を廃止したかったので